動画を開いていただき本当にありがとうございます。今回のテーマと場所はフルトネの静かな流れに賑わいの橋とつながる遊歩道。それでは今回見ていく場所を空から確認してみましょう。東京駅から北に約 33km、 埼玉県の春日部市、かつては利根川の本流だった大落とし古利根川が春日部市を南北に流れてる。今回は北春日部からこのルートで見ていきます。東武スカイツリーラインの北春日部駅から東口を出て古利根川を目指します。広い川ですね。古利根川はもともと利根川の本流なので下流へ向かって見ていきましょう。最初の橋は春日部大橋、16号線の橋。大落とし古利根川とも呼びますね。それは大落としと古利根川の2つの名前を一括りにしたもの。大落としは大きな落とし水で農業排水路のこと。農業用の水路だったんですね。この辺は歩道がきれいに整備されてる。柵の感じもいい。静かな水面を見ながら散歩するにはいいですね。新町橋。気がつかなかったけど向こうから川が合流してた。古隅田川、先に進みましょう。見えているのは古利根公園橋。公園橋ですか。橋が公園になってる。見た方が早いでしょう。橋の上に変わったオブジェがあります。麦わら帽子をモチーフにしたモニュメント。帽子の上の部分、車道の向こうですね。人道橋にしても変わった形です。航空写真を見た方が分かりやすいでしょう。こんな形をしてます。ベンチもあるし本当に公園なんですね。日本では珍しい橋上公園。春日部市の30周年を記念して作られた。向こう岸に階段、浮き桟橋でしょうか。何かの準備をしてるみたいですね。今日は春日部夕涼みフェスタがあるらしい。その準備なんですね。夕涼みなので15時から始まるので残念ながら見れません。カヤックに乗るための浮き桟橋だったんですね。水辺再生事業で整備された浸水テラスなんです。定期的に商店会などがイベントをしてる。春日橋、幅のある歩道が続いてる。下に降りる階段、ちょうどカヤックの乗り降りに便利になってる。この船はイベント用でしょうか。公園くらい広い。西葛橋、4号線。この先も歩道が整備されてる。下に降りる階段がある。ここは草刈りが終わったら河川敷、歩けそうですね。この道は古利根きらめき通り。向こうに見えるのは八幡橋。向かい側にも大きな階段がある。下に降りるスロープがありますよ。風のテラスというみたい。花壇かな。ハーブガーデンになってる。河川敷を活用している市民がいるってことですね。きちんと手入れされてる。上の道路も柵の感じもいいし、大きな木があるのもいい。ウォーキングやジョギングにいい場所だ。向かい側は古利根川緑道。向こうも歩けるようになってる。東武線の線路、下をくぐれるみたい。線路近い。ここは川久保公園。川沿いにデッキがある。芝生のように見えてるけど、そこは川だから気をつけて。古利根川、川が近く感じていたのは水面の高さと遊歩道の高さに差がないから。堤防が高くない。堤防っていう感じではない。柵がないところも多い。草刈りはこれから。原っぱの一本道に見えるけど、左側には川が流れてる。公園から古利根川が自然につながってる。大
対岸も公園になってる。牛島古川公園、藤塚三本木公園、三本木緑地って続いてる。この川沿いの道は何気なく歩いてるけど、だいたい2メートルの幅で綺麗に作られてる。あまり見えないけど縁石もあります。きちんと掃除されていて、もっと木の葉やゴミがありそうなのに全くない。気持ちよく歩けるのはそういう手入れがされてるからかも。ところどころにベンチもあるし、花壇も作られてる。住民のボランティアがあるのでしょうね。百合の木橋、ここはきらめき展望広場。古利根川きらめき通りは続いてます。対岸の古利根川緑道もずっとではないけど、部分部分で緑道になってる。ベンチと水際の階段、いくつもあった方がカヤックには助かりますね。古利根川はとっても身近で静かな流れって言えますね。藤塚橋、次の古利根川橋までは 2.5km くらいあるので、その先の川の駅藤塚公園だけ確認して終わりにしましょう。水際への階段があります。この辺りが川の駅藤塚公園なんですけど、草がなくならないと全体は分かりません。それでは戻りましょう。ここが一の割駅。それでは最後にもう一度ルートを空から確認してみましょう。最後までご覧いただきありがとうございました。それではまた次の動画でお会いしましょう。